鹿だこれ。これ熊かと思ったの。ああ。熊です。いや鹿だ。これ道路さこっちにさ、カッチャギ出してったから変だなと思って。そうだね。うん、この山から降りてきた。うん。小川流れてるの。熊は凍らないで。うん。うん、これは何でしょうね。大貝殻岳だ。大貝殻岳って何ですか。うん、大貝殻岳。よいしょ。大貝殻岳だ、こいつは。初めて聞いたような気する。うん、これめったにないんだ、これ。めったにない。うん。珍しいよ、これ。これ。あ、この綺麗な色。うん、柳の赤キクラゲ。ガーの仲間だよこれ。ね、綺麗な形作りますね。綺麗。よし、これ取っとこう。よし、これ取っとこう。これは何ですか。え、ニガクリタケ。ニガクリタケ。あ、ニガクリタケ。え、切れますか。切れちゃうぞ。なんでしょうね、これもわからんキノコだな。わからんだけど、うん、まあまあわからんものばっかりあるわ。ああ、なんか本当紫ゴムタケですか、これ。紫ゴムタケか、そのこっち側はそうだけど、そっち側は違うな。あ、なんかこれ、ここはそれ、あの、三河茶碗岳。三河茶碗岳。はい。登り竜はうちで食べてるけどね。奥に入らんでもいっぱいありますね。うん。これ？うん。うん。うん。登り竜ってのそう。ね、ああ出てますね。ああ下か。ああこれあれだ。へえ。縛れてるでしょ。うん、縛れてる。ちっちゃいの。ああ食用。あの油炒めしたら美味しいとか言ってるんだ。そうそうそう。天ぷらで食べたことある。うん、天ぷらにして。うん、美味しいよ。登れるよ。あでしょ。あの先っちょ取れてる、あ取れたのかい。あそうだ。これ頭なくなってる。何出すかわからん。チョンパされてる。お、もみ猿の腰掛け。あ、あそこにもある。ああ、あ大きい。これも取ってきますか。これがつくとね、トドマツがね、筋腐れになるの。へっこんでるでしょ、これ。あ、本当だ。あ、そこ。これね。うん、それを筋腐れっていうの。うん、で、このね、あの V 型にさ、こう腐れるんだわ。そしてうちにこれ風吹いたら倒れるの。すごい力ですね、キノコの力っていうの。そう。だからここからずっとこれ、菌が回ってるのさ。そしてこれついに枯れちゃった木ね。あ、これが薄葉し生えたけど、本物の本物の薄葉ののってないけども、それやりました。おお、
ですか。これなんでしょうね。太いね。エンドタケの仲間かな。鏡がどこだ。ちょっと掘ってみてくれ。掘る？うん。おお、ちゃんと持ちてるんだ。風船竹ですね。風船竹？え？でかいですね。これ風船竹の仲間。風船竹の仲間は根っこ、こういう団子状になるの。風船竹の仲間って。そしてここにね、蜘蛛の糸みたいな、蜘蛛の糸みたいなね、膜がつくの。これ風船竹。うん。黄色いやつはこれ会長好きそうな感じ。これも切って持ってか。あ、綺麗だな、色。ね。これ俺の方が切れるかも。そうかい。じゃあ、どこ切ります？ここら辺から上切ってもらうかな。ここからですね。もうちょっと手下げて。ん？こういうかい。そしたら立つよ。なんでしょうね。おお、結構深いな。あら、深いね。はい、これ何でしょうね。白トマヤタケの腐りかけかもしれない。風船竹だ、これも。知らんな。風船竹の仲間だしね、これね。うまい。えのき。ここに。川だけ、黄色いとこだけね。掘ってた。茶色。これ、ぬめりすぎたけぼどき。ああ、そうなんだ。ペロンペロンな時間。木から行くと大体そんな感じがする。はい、はい。綺麗ね。それはどうしようかな。一個ずつ取ってかい。取っちゃいます。うん。一個ずつ火の根元つけて、ね、